皆さんこんばんは。1月22日月曜日、日本文化チャンネルさくら沖縄の声のお時間です。当番組は2000人委員会、友の会、共産広告、広告主、総 TV をご覧いただいている皆様のご支援でお送りしております。皆様、こんばんは。沖縄支局キャスターのボギーテドコンでございます。まあ実は私今日は睡眠不足でございまして、昨日の南城市長選挙、これにずっとつきっきりでございまして、帰ったのが夜の1時半という感じでございました。非常に残念な結果が出てしまい、意気消沈をしているところではございますが、また本日から再起動ということで、頑張ってみたいと思います。どうぞよろしくお願い申し上げます。はい、皆さんこんばんにゃん。先週26歳になって初めて見た夢が、なんとキム・ジョンイルが夢に出てきましたあまり印象のいい夢ではなかったので内容は言えないんですけれどもパッと起きて夢でよかったと思いました。はい、美咲です、よろしくお願いします。ちょっとね、美咲ちゃん、めっちゃびっくりしました。コメントのしようがないんですけどそれが出てきて美咲ちゃん何かしたんですか？怖がってました美咲ちゃんを見て怖がってた？あっちはもう堂々としてたんですけど、美咲ちゃんがじゃあひーっていう感じで怖かったですとんでもない夢を見ますね。いやーでもこういった夢を見るっていうことはもしかすると、何か心の中で期待してるのがあるかもしれませんね。はい、ということで今日テーブルの上にあるバラの花束は、はい、そうなんですよこれもしかして誕生日のプレゼントって送られてきたやつですか？そうなんですよ、はい、いやーでもおしゃれですね、すごい。本当にこれはもう一部なんですけど、お家にまだこれの4倍くらいの、すごい。ここまであの花の匂いが漂ってきますけど。本当ですか？いややっぱり女性は花をもらうと嬉しいですよね、めっちゃ。人生で初めてこうやってお花もらったんで、もう分かってらっしゃいますね。私なんかあの毎日のように黒い花がくっついてくるんですよ、ね、黒い花黒い花がこことかですね、こことかですね時々ここにドンってくっついたりして、ちょっとしっとりしてるしっとりして、あの近くによるとふーんって熱い気が出てくる花でございまして、でじーっと見てるとあのピクピク動いたりするんですよね同じ花でも大きな違いでございます。さてこの南の島沖縄、もう1月も後半に入りまして、はい、あの沖縄の北部では桜の方が今ねほぼ八分咲きまで来ております。カンピ桜といって、この沖縄でちょうど今時期から咲く桜なんですけど、後ほどその方もですね皆様のお見せをしていきたいと思っております。さて、桜咲くと思いきや、咲かなくて、私ちょっと昨日は沖縄の方言でウッチントゥをしておりましたが、今日からは、元気でございます。本日もこの沖縄に救う反社会的勢力、通称沖縄左翼のですねハレンチな姿を皆様にお届けをしていきたいと思います。では最初にいつものコーナーでございます、今週の自衛隊ではフリップをお願いします。ドン。はい、こちらが、那覇市にあります陸上自衛隊那覇駐屯地の、本日付の復帰後の累計です。緊急患者空輸が9238件、9238件、不発弾処理が36688件、36688件となっております。はい、美咲ちゃんありがとうございます、はい。このように本当に毎週毎週数字が増えていくっていうことは、やはり自衛隊の皆様が、その夜とか悪天候ね、あの関わらず、こういった緊急患者空輸とか不発弾処理に、従事されてるっていうことでありますが、はい、なんと宮古島のある新聞がですね、とんでもないことを書いています。はい、これはですね、なんとあの八重山毎日新聞といってですね、はい、あの石垣島
とかに、まあ、配布されてる新聞なんですけど、はい、その新聞社の方に載ってた記事なんですけど、これびっくりするんですよね、はい、ちょっとあの拡大してみますけど、うん、ここに書いてるように、はい、石垣も自衛隊が来れば自衛隊にまつわる新たな犯罪や事故が当然予測されるということで、はい、宮古島に自衛隊が来ると、婦女暴行が起きると言っていた、まあ、ある、ね、はい、あの、はい、方がいましたけど、はい、それと何にも変わらないレベルだなというふうに思います。特に宮古島石垣島っていうのは、うん、はい、緊急患者空輸で非常に自衛隊にお世話になっている地域のはずなんですが、はい、まあ、そこのオピニオンリーダーである新聞社がですね、うん、はい、このように自衛隊が来れば自衛隊にまつわる新たな犯罪や事故が当然予測されると書いてしまう、はい、これはまさに職業差別であり、うん、もし、この石垣宮古に何かが来てそこで、犯罪や事故が起こるのであれば、中国人が観光で入ってくれば、犯罪や事故が当然予測されるとか、韓国人が入ってくれば、犯罪や事故が当然予測されると、書いても何もおかしくないっていうことなんですけど、こういったことを書くとヘイトだと言われ、そして自衛隊はこのようにまあ書かれ放題っていうのは、私はねこの日本のメディア一体どうなってるんだろうと思います。まあ、しかしこのようにメディアがいくら自衛隊を貶めようとも、我々国民はその自衛隊の皆様の働きを十分理解しております。まあ、自衛隊の方々はまさに国土と国民を守っている。しかしこの自衛隊員の名誉と尊厳を守るのは我々国民しかいない。それを胸に今日も自衛隊の皆様に心から感謝の誠を捧げたいと思います。ありがとうございます。ありがとうございます。さあここからですね、美咲ちゃん、はい、私が昨日学びっくりした、はい、まあ、ニュースに移りたいと思います。実はこれでございます。トン新人ズケラン・チョービン氏が初当選、現職コジャ氏を僅差で破る南城市長選挙ということで、はい、ドーンと、新聞に載っております。当然ながらこれ速報もこうして出ました。はい、これね美咲ちゃん、はい、まあ、昨日、はい、投票が8時に終わってですね、はい、それから開票作業が始まってるんですけど、はい、もう10時になっても票が開かない、はい、なんでこんなに票が開かないんだろうとやきもきをしていたら、はい、なんとなんと、はい、開いた時にはもうデッドヒート、はい、もうその時間時間で両方と全く同じ数字で票が積み上がってくるんですよね。これ私すごいびっくりしたというか予想外だったというか、はい、まあ、今回あのやはりオール沖縄の方は、非常に戦術がやっぱり長けてたと思います。うん、なぜかと言いますと、いわゆる辺野古新基地反対ということをね全く言わなかったんですよね。はい、まあ、子育てとか、はい、あと雇用とか、うん、あと自分たちのその校舎の出身地である、まあ、大里地区っていうところをもっともっと盛り上げたいっていうふうに、まあ、その地域のアイデンティティを煽り立てるような、うん、そういった戦術でやっぱ行ったわけです。うん、最近やっぱり県民がこの反基地ファーストっていうことに気づいて、うんうん、当選をさせたらすぐ基地反対という政治家が多いっていうのに薄々気づいてる中、はい、それをあえて封印したことがね、一つの私は勝因ではないかと思ったりもするんですけど、これが2014年、はい、ではこういった結果でございました。トン、はい、2014年、はい、これはですね、コジャ・ケイシュン、はい、市長ですね、この方が 12,697 票取っております。はい、そして、対抗馬の親川さんという方が 12,215 票、当日の、ね、有権者数 31,000 人、そして、投票率が 74.47% あったのが、はい、今回このように変わりました。はい、トン、なんと現職のコジャ市長、はい、得票数を減らしてしまったんですよね。はい、
はい、そしてこの新人のズケラン・チョービンさん、元民主党の衆議院議員なんですけど、この方がまさに65票ですか、はい、もう僅差で勝ってしまったということになります。でこの投票率も 66.92% で、まあ、当時より人口は若干増えていますけど、まあ、投票率が下がったということで、3分の1の市民がなんと棄権をしてしまったということになっています。まあ、その原因というのはいろいろ私あると思うんですけどね、これからいろいろ分析の方もしていきたいと思います。これがあの得票の数字、まあ、このような感じで、何時何分、これ21時半から30分刻みでどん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 数字を出していったんですよね。で最終の決定があったのが0時15分、いや本当にこれ夜中の日付をまたいで初めてこの勝敗が決まったっていう、本当にデッドヒートだったわけなんですよね。そしてこの新人のズケランさんがやっぱり勝ったっていうのは、私この自分この方の出身地の、まあ、大里というところの票をうまくやっぱりまとめたところが大きいなと思っております。これはあの南城市の、開票状況の速報なんですけど、ここで大里の方を見ますと、今赤いところが出ましたけど、ここなんですけど、なんとあのこの第一投票所から第五投票所の中で一番人口が多いんですよ。つまり一番人口が多いところをうまくやっぱりまとめたんだなっていうことをね、あの私はあの感じております。はい、そしてね、本当にあのこの選挙なんですけど、もう今回の選挙、この小坪さんがすごい分析をしております。沖縄の選挙の特徴として、まあ、街頭演説とか遊説とかに力を入れすぎてると、つまり簡単に言えば、保守側は選挙をやったつもりになっていたのではということを言ってるんですよね。まあ、つまりその市議会議員とか、県議会議員とかのも応援できてますけど、そういった方々がメインでやることは、票集めではなくて街宣活動、まあ、それだけではやっぱりダメじゃないかっていうことをね、小坪さんは指摘をしております。はい、そして駆逐艦、はい、これ駆逐艦に例えてますけど、これは市議会議員のことなんですよね。はい、これはもう市議会議員はあの死ぬつもりであの頑張っていただきたいということをね、本当に自分倒れるぐらいやばっていうぐらいまで頑張ってほしいということで、そしてあの使う側の主張やまあ県連に対して、俺たちが選挙の手足だ、もっと使ってくれというふうに檄をまあ飛ばしております。まさにその通りではないかと思っております。さてこれが南城市の、ね、走り回っていた違法街宣車、いやすごいですね。こういったのが何台も走ってるんですよ。本来は、選挙カーは1台なんですけど、このようにみんなが主役、南城市民の会ということで、これであの新人の名前を連呼して走り回っていました。当然ながら公選法違反になります。はい、はい、そしてこういったビラ、これをなんと、あの選挙が始まって告示後になんと沖縄タイムズさんの中に新聞折り込みとして、全ての読者、はい、南城市の全ての読者のところに織り込んだということを聞いております。はい、いろいろ私も法律を調べてみたんですけど、違法性はちょっとない感じなんですよね。はい、まあ、道義的にどうだっていうことはあっても、法律上問題がなければ何でもやるといういわゆる、まあ、オール沖縄側の手法そのものだと思います。まさにみんなこれやりたいですよね。そうですよね、まさにアグレッシブ。はい、そしてなんと、この鳩山由紀夫さん、元日本国の総理大臣、こう言ってます。沖縄県の南城市長選挙に私ども東アジア共同体研究所琉球沖縄センター事務局長のズケラン・チョービン君が現職を破り当選しました。現職はアンチ・オナガ知事の急先鋒でしたので、辺野古の戦いにとって大変な勝利です。これで2月の
名護市長選挙、秋の県知事選挙に弾みがつきます。応援くださった皆さんありがとうということで、鳩山さんが喜んでるということは、はい、日本の国益に全く逆行してるっていうことになります。さて、私はこの小蛇賢春市長ですね、以前からよく知っておりまして、はい、まあ、政治家の鏡だと慕っておりました。で、今回その選対の方に行って、まあ、カメラを回していたんですけど、まあ、誠に残念な結果になっております。その様子をですね、はい、撮影してありますので、まずはご覧いただきたいと思います。ではどうぞ。この選挙戦では、活動量応援の皆さんの支援の多さはかつてない、運動だったと思っておりましたが、結果は、そうとはなりませんでした。おい、マスコミ、大変、大変残念でなりません。変更報道でこんなにすんなもんやな。申し上げることは、おい、マスコミ、ただ感謝申し上げるしか、我々の支援をありがたく思っております。本当に私どもの力不足でした。どうも申し訳ありません。沖縄大学の陸新聞出てこい、ね、出てこい、皆さん同士の皆様こんばんは。陸新聞出てこい、ね、待ってください長い本当に選挙から皆さん方ね、本当に朝から晩まで一生懸命頑張っていただきましたけど、心から御礼を申し上げます。私の
男の一つところで、この2戦、負けましたけども、しかしながら、私はこの12年間、バルタラウチに作るよう一生懸命頑張ってまいりました。私が泣いても職人はそのようにの教育もしておりますし、その、次第といろんな土地で職人の支持というのは多分高いと思っております。いろんな誹謗中傷も結構ありましたけども、そういうことで、大丈夫だろうというようなのが多かった意見で、ありまして、それが今回の投票率が落ちた時にはこれは大丈夫かなというぐらいで、最初心配しておったんですが、そのような形になりましたけども、皆さんの頑張りは本当に心から感謝を申し上げます。私もまた、かけながら皆さんの幸せのためにこれからもご尽力するつもりでございますので、どうかどうか皆さん本当にお世話になりました。ありがとうございました。いや本当にこのね、負けた戦隊の様子っていうのがやっぱりひしひしと伝わったかと思いますけど、私この一番の敗因はやはり陣営の慢心であったのではと思います。俺たちは選挙をやってるんだっていう、やはりこういった思いと、そして実績のある方だから自分が行かなくても大丈夫じゃないのかなといったやはり思い込み、そして何と言ってもその陣営の中にいた人々の今回は余裕で勝てるというやっぱり慢心が一番の大きな敗因ではあったのではと思っております。沖縄のこういった選挙では私特に思うことがあります。この自民党さんはですね、この選挙があるたんびにやはり勝ちもあれば負けもあります。それをきちんとやはり検証し、次の戦いに備えるための糧にしているのかどうかということをね、もう少しこれきちんとやるべきではないでしょうかね。いろいろ私の方も進言はしておりますけど、そういった動きが見られない以上、やはり次の大きな選挙を控えてますんで、それはきちんとやっていただきたい。そして沖縄のメディアすごいですよ。はい、もうね、選挙では敵は相手候補だけではございません、ね、メディアも敵なんですよね。それこれが今回の、沖縄タイムズさんの報道なんですけど、瑞慶覧氏が初当選ということでこのように載っけております。その下にもっと大きく載っているのが島上空の飛行禁止要求ということで、はい、これも非常にやり方がうまい。活動家が入るとまた、ね、はい、私たちに外から来た人間ばっかりだって言われるもんですから、地元の人たちを、こうして集めてですね、このヘリのいわゆる予防着陸があったこの伊計島の自治会の方々を、煽ってですね、このような形で反対運動をさせている。もう次の選挙に備えて沖縄県民の意識を煽る気満々でございます。さて新報さんの方もこれでございますね。はい、こうでございます。はい、瑞慶覧氏が初当選、ここまではよろしいです、はい、そして全く同じ位置に、おかしいでしょこれ、美咲ちゃんほら、ね、池江島の上飛ぶなと、はい、ね、こういう風に載ってるんですよ、はい、そして中もね、中もですか、中すごいですよ新報さん、はい、もう戦争が起きたようなこと書いてますよ。ほらこれ皆さんパッて見えますかね、これ予防着陸ですよ、ね、ランプがついたから大きなトラブルにならないうちに降りただけの話で、こういう風にね煽りまくってるんですよ。島の安全約束は演習場ではないと、いやこう言うとね、はい、本当にどこにもね予防着陸で降りられないと思います。そしてこの中にヘリが東村で不時着炎上した事件で、はい、そこから有害物質が出たと言ってますけど、
それが言うんだったら浦添の運動公園なんかは、うん、チリ捨て場でもう何年もですよ、十何年20年もうチリを焼いてたわけですよ、うん、そこも調べてみたらどうですかと。あと排気ガスがね充満している交差点で有害物質があるかどうか測ってみりゃいいのに、そういったことはせずに、うん、この米軍のことばっかりを取り上げてこうして県民感情を煽る、まあ、沖縄県民はこういった新聞をですよ毎日読まされて毎日感情を煽られて、まあ、正常な判断能力を失っている。まさにね、あのこれは私言葉は悪いんですけど、まあ、沖縄の韓国化ではないかななんて思ったりするわけです。つまり感情が政治や行政、そして司法までをやっぱり左右するということでございます、うん、さてこの選挙、元ちゃん頑張りましたよ、ドン、ほら、元、はい、ちゃんも青い鉢巻きをしてね、一生懸命頑張りました、はい、小平さんのところに今行きまして、こうして握手をして、ここに岸田、はい、はい、政調会長までおられますね、はい、これ自民党の大物でございます。はい、そして元ちゃん、すごい、もう元ちゃん泣きそうな顔してたんですよ本当にね、まあ、こういった頑張った元ちゃんの思いも届かず今回残念な結果になりましたけど、元ちゃんめげておりません。次名護は絶対に取り返すと、はい、もうすでに、再起動しております。まあ、私たちの、合言葉再起動ですからね、はい、再起動、あの負けたからって下を向く必要はございません。次の戦いに備え自分たちにできることをやる、そして今回の敗因をきちんと分析した上で次の戦いに役立てていくっていうことをぜひ選対の方々、そして政党の方々にはやっていただきたいと思っております。さて次の選挙といえばですね、はい、とんでもないとこがもう出ております、はい、そこ何かと言いますと、はい、本当に名護なんですけどね、はい、名護でですね、はい、こういうことがもう起きております。トン、何だと思いますこれ、何ですか。名護市内にこうしてですよ、はい、3名1組、はい、4名1組でですね、はい、なんとゲリラ街宣が横行しております。もうですか。もうなんです、まだ選挙始まってないですよめっちゃ早くないですか、うん、そう、こうしてね、はい、辺野古も普天間の進むと、うんはい、つまり候補者の名前を書いたプラカードを掲げたり、旗を掲げたりしてやっているんですよ、はい、そしてこれ、これはもろに進むと書いた旗でございます。もうこんなにがっつりやってるんだ、ね、がっつりほら街宣活動、もうこれなんか選挙運動そのものですよね、はい、消費税、憲法を変えれば戦争税、うん、稲峰住む、これも完全に公選法違反でございます。いや信じられませんよ、はい、そしてこれ、このように公約を守り信念を貫くっていうことで、候補者の名前は書いていないんですけど、ここに現市長の似顔絵を書いてイメージでやろうとしています。こういったのも公選法違反です、はい、立候補予定者の名前とかそれを推察されるものを書いちゃったり貼ったりしたらダメなんですよ、はい、そしてこれもですね、はい、公約を守り信念を貫く新基地の未来へ進むと書いております、はい、もう本当にこの沖縄の選挙でたらめ、こんなのが本当に街中にあふれております。そしてこの車、はい、実はこれ私の友人が撮った写真なんですけど、はい、ここの丸のところですね、はい、ちょっと拡大してみますね、はい、はい、なんと、はい、トントントン、はい、あれ、はい、大宮ナンバー6129なんですよね、はい、わざわざこういった街宣車を、はい、県外から持ち込んでるんですよ。県外からなんですね。すごいでしょ見たことないなって思いました。フェリー代だけでもすごいんですけどね、はい、6129県外大宮、はい、そしてこれがねつい最近はなんと、はい、はい、このように共産党さんの街宣に使われていた車なんですよ番号一緒、全く、はい、6129一緒、はい、民主憲政の会と書いてここに共産党と書いてます、はい、
日本共産党、つまり沖縄のそういったあの選挙にはこの共産党がねあのすごい力を入れているっていう証ですね、はい、そして次これ誰だと思います？2人見たことありますよね。 ありますね、はいはい、このお二人はこれでございます、はい、トン玉城デニー衆議院議員自由党、照屋監督先生、はい、社民党でございます、はい、しかし2人が乗ってる車は共産党つまりね沖縄の革新政党はもうこの共産党におんぶに抱っこだっていうのがこのフリップでまあ分かっちゃうんですよね。いやしかし美咲ちゃん本当にこの共産党さんすごいですね。今度あの党の方でまた沖縄にどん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 、運動家を送り込むっていうことを公言していますし、まあ、本当に保守系のね、あの候補者うかうかしてると本当に名護はまた大変なことになっちゃうんじゃないかなと思うんですけど、本当にお金あるんですよね。すごいですよね。どっから持ってくるんですかね。いやすごいですよ。政党交付金もらってないのにすごいお金持ち。こういった車を運ぶだけでもすごいね、フェリー代かかったりするんですよ。そして運動員が今名護にこう入ってるっていうんですよね。はい。そしてこれがあのまた街中を走っていた車でございます。トン、はい、軽自動車、はい、2783新基地ノート書いて、これもはい、これもあの細い道に入って稲峰進む、稲峰進むを、あの押し上げていただきますよ、よろしくお願い申し上げますと。もう名前言ってるんですね。名前連呼してるんですよ、完全にやんですよ。2783、はい、これ名護です。はい、はい、ところがはい、これ南城市って書いてますよね、これは2703なんですよ、はい、っていうことは、はい、ほぼ同時期に購入された車と、はい、ああそういうことなんですね。はい、私たちこういうので判断します。2783に2703一文字しか違わないっていうことは、はい、やはり、こういった、何らかの関連があるんだなと、南城市そして、名護市でも同じような人たちが、はい、こうして暗躍をしているということに、なるわけです。本当に怖い話ですよね。いやでも本当に美咲ちゃん、こういうふうに車もですよ、はい、人もですよ、はい、いっぱいいっぱい、やってね、はい、本当にすごすぎると思います。本当に保守系力を抜けばやられます、南城市やられ、そして名護市をやられ、石垣市をやられれば、年末の県知事選挙大きな、はい、敗北を喫する可能性が高くなりますので、ぜひ頑張ってみたいと思っております。ではこちらから行ってみたいと思います。よろしいですか。行きます。今週の沖縄さん、はい、はい、来ましたねやっぱりデデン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 とこういうミュージックが流れないと月曜日は始まる。だってこの月曜日のこのコーナー楽しみにしている人たちいっぱいいるんですよ。中には血圧が上がるとか尿酸値が上がるっていう人たちもおられるようです。大丈夫ですか。大丈夫ですかね。はい、では今日も早速行ってみたいと思います。本日、はい、とんでもニュースこれでございます。トン、平和運動を語る暴力集団3名が書類送検されました。沖縄西は和田参議院議員に取材し、この事実を沖縄県民に明らかにすべきであると私書いてあります。しかし今この沖縄西、はい、私あの隅々まで読みました。はい、ここにありますよね。ところがどこにも載っておりません。これだけね2つ合わせるとこんな分厚いんですよ。このね中にこのこと一つも載っていない。国会議員をですよ、平和団体が襲って書類送検されたっていうこと、これ逆だったら大変なニュースですよ、ね、ところが載っていない。これ実は産経新聞にはちゃんと載っております。ドン、はい、和田政宗参議院議員らへの暴行容疑で辺野古活動家3人を書類送検ということでね、はい、名護市辺野古のキャンプシュワーブゲート前で、自民党の和田政宗参議院議員、当時日本の心を大切にすると
ですねを殴るなどとして基地反対活動家の男3人が暴行容疑で書類送検をされていたことが22日分かった。送検は1月9日。名護署によると28年5月9日シュワブゲート前に設置された違法テント近くで演説をしていた和田氏と随行していた日本の心を大切にする党の男性に暴行したとしていると。和田氏によれば当時道路用地を不法占拠しテントを張って活動している活動家たちに対し合法的な抗議活動をするように訴えていたところ、その演説を制止しようと活動家3人が和田氏を小突いたり腕を引っかいたりした。また随行の党員男性はプラカードの尖った部分で顔面を突かれ転倒したというということで、はい。そして和田氏は22日産経新聞の取材に法を犯して反対意見を封殺する姿勢は絶対に許されないし、県民国民への理解を得られるものか極めて疑問、抗議活動自体は尊重するが地元の意見をしっかり反映したものであるべきであると、活動家自身は非暴力と言っているが実態は暴力的なものだとコメントをしたということでございまして、いやーすごいですよね、本当にむちゃくちゃ。そしてこれ以外にも実はあるんですよ。まだあるんですか？まだ今3名やられてますよね、実はもう1件本当はあるんですよ、これです。トン辺野古の車椅子87歳女性を取り調べ、政党関係者暴力振るわれたと主張ということで、はい、これ同じ日に起きた事件で車椅子に乗っている87歳の女性を取り調べたということになっております。はい、車椅子に乗っている女性、はい、車椅子に乗っている女性で、この方も、告発されて実際に、地検の方まで行ったんですよ、ところがですよ、はい、なんとこれが書類送検されていないんですよね、はい、信じられません、はい、いやこれがなんか不起訴になっちゃいまして、不起訴ですよ、はい、同じように暴力を振るっているのもかかわらず不起訴。さてこの不起訴になった件につきましては今後、検察審議会の方にですね、審査会の方にまた、証拠とともに出す予定になっておりますけど、それがどういった事件だったのか、本当に車椅子の女性なのか、本当に叩いていないのか、ちょっと見ていただきたいと思います。ではどうぞ。
いやー美咲ちゃんすごいでしょ、はい、こうしてね、近づいてきて歩いてあれ車椅子じゃないですよね全然車椅子じゃないですよね、立って歩いてきてますよ、はいはい、これ以外にもこうカメラに向かってつかみかく、ね、こんなして何かお前はってこんなしてバンってやるとこも映ってますし、非常に平和的、はい、でも美咲ちゃん平和って何なんですかね、こうパチンってやることなんですかねもうこれ見てこれが平和って言ったらもうよくわからないです、ね、そうだって沖縄の新聞はねもうことあるたんびに非暴力っていう言葉を使うんですよ、記事の中でね、どこが非暴力ですかと、つまりこのように暴力を振るってることをですよ、県民に知られると、ね、今までのこの平和運動の定義が全部崩れてしまう、だからこういった自分たちのいわゆるシンパシーを感じている平和運動家、反対派がですね、汚い言葉、例えばサリンド、クルサリンドとか、ダイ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 、死ね米兵、死ねお前、クソったれ死ねアホと言っても絶対に取り上げない、異常すぎますよこういったの。挙句の果てにお前の妻や子供も分かってるんだぞ、家に行って凱旋してやるというふうに脅迫ですよ。警察官をこういうふうに脅迫したこともね、全く取り上げられない。そして基地の周辺でですよ、アメリカ人に向かってヤンキー、ゴーホーム、ゲラー、そして棒を振り回してマリンアウトとアウアウされるようなね、ヘイトをかましても、これを非暴力の抗議活動とやっぱ報道するっていうのはあまりにもおかしくありませんか。それにこうしてね、国会議員が襲われて襲った犯人が書類送検をされている国会議員ですよ、ね、私が襲われてどうのこうのじゃないんです。私がね、一昨年襲われて、はい、一昨年襲われた時に私を襲った犯人は、懲役10ヶ月執行猶予ついてますよ、はい、8ヶ月の執行猶予3年のね、判決が出ていますよ。でも新聞も何も取り上げないですよね。ところが和田先生は国会議員ですよ。参議院議員がこのようにね、暴漢となった平和運動からに襲われて怪我をした、その時の動画もあるんです。しかし沖縄のテレビ新聞どころか全国のねテレビ新聞どこもこれをきちんとやっぱり取り上げない。特にこの沖縄の平和運動の動画っていうのは腐るほどあります。しかしどこのテレビ局も流さないんです。これってね、偏向報道でなくて何と言うんですか。そして辺野古では美咲ちゃんもう毎日のようにこの抗議活動と言ってる人たちによって引き起こされる、交通渋滞が起きています。どういったことかと言いますと、この工事車両が基地の中に入れないように道の前に立ちふさがったり寝っ転がったり、もうやりたい放題ね、もう本当にこのモラルのかけらもない、挙句の果てにプライドがあると、ね、20分でいいから座らせるとかね、そういったことまで言うわけなんですよ、ね、信じられませんよ、ね、数十分座らすことが何がプライドにつながるのか私全く意味が分かんないんですけど、彼ら最近こういった、ビラをですね、渋滞の車のね、ドライバーに配っています。トン、ドライバーの皆さん、この大渋滞は警察が交通誘導をしないために起きています。警察が新基地建設工事のために何台も連なってくる大量の大型ダンプを優先してゲートに入れています。1日に100台から200台以上もの工事車両が連なってゲートに入っていきます。いやー、これどう思いますか美咲ちゃん。もう完全に嘘じゃないですか。嘘っぱちですよ。トラックはスイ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 入ってるんですよ。その前に立ちふさがって自分たちがね止めているのに、このようにね書いてるっていうのは本当に私は卑怯千万だと思います。しかし先日那覇地裁で判決が出たように、辺野古は高江でですね、このいわゆる基地のゲートの前に生かさないように抗議活動の方々を止めたことが
自由を侵害したということで警察が裁判に負けまして、まあ、20万円の賠償金を支払う判決が出ております。これを聞いて大喜びしたのはいわゆる沖縄裁判の方々でございまして、特に辺野古の、ね、ゲート前にいる人たちはこの判決を聞いて大喜びをしたと。でどうなったかと言いますと、こういった妨害行為に拍車がかかってるんですよ。今まで以上に、ね、彼らが過激になっている。本当にこのような判決が出たことで彼らに正義を与えてしまった。実は17日にもまた起きています。その時の様子、そして彼らが現場に残していったものを今日お見せしたいと思います。本日3番目の動画でございます。ではどうぞ。本当に美咲ちゃんね、こうして道を塞いでね、仕事を邪魔しただけじゃなくてプラカードまで捨てていく。で捨てていくっていうことはやっぱり自前で準備してないんですよ、ね、誰かがやっぱり作って支給してるもんだから、こう存在にやっぱり扱える。自分たちが金出して作ったもんだったらこんな捨てていかないんですよ。つまり彼らにこういった運動をさせてこのようなね、備品を支給してる組織があるということなんですよね。だから自分たちが金出してないから簡単にポイッと捨てていっちゃう。でもいい年こういった大人がこんなしてね、暴れるだけ暴れてゴミのように捨てていくってのどうです？もう大人としてちょっと考えてほしいです。これが子供に見せれる姿。そうですよね。こういったのに参加してるじいさんばあさん、本当にね、孫にね見せられる行動をぜひ取っていただきたいと思います。さてこの現場からそう遠くないところではこんな光景が広がっております。トン、綺麗、はい、これは私の友人が送ってくれた写真でございまして、名護の寒碧桜ですね。めっちゃ綺麗。もうなんかすごいやっぱり心が洗われるような写真の数々でございます。はい、これはちょっとピンク色が強いやつですね。まあ、木によって色が違うということで、白いやつもあれば本当にピンク色のものもあります。木によって色はまちまちなんですよね。はい、どうですか美咲ちゃん、こういうの見るともう可愛いですね。もう毎年この時期の桜本当に楽しみにしてます。そうですよね。チャンネル桜も楽しみですけど、はい、本物の桜もいいですよね。じゃあ毎年楽しみにしてます、はい、そしてこれ、いやもう本当になんかドキッとするような美しさですよね。でこれにメジロとかが止まって蜜を吸ってるのを見ると本当に日本という国はいいななんて思ってしまいます。はい、そしてこれ白っぽいやつ、めっ
ちゃ綺麗ですね、はい、本当に、まあ、これはあの、はい、花びらはちらあのひらひらと散らないで最後までしぶとく残るタイプですからね、実ができて初めて花弁が落ちると、最後の最後まで粘り強く頑張る桜、まあ、このような感じで沖縄の政治家の方々もやっぱり頑張っていただきたいなと思います。で、政治家といえば今回残念にも散ってしまいました古謝南城市長からの、メッセージが あるんですよね、実はね、はい、これは敗れました南城市長がですね、Facebook に上げているメッセージです。皆様ありがとうございます。連日連夜の選挙運動に、感謝感謝の気持ちでいっぱいです。マスコミの力に脅威を感じる思いと同時に初心に戻ることができました。今一度自分自身を見つめ直し、沖縄県を変える役割を担うために全力で頑張ります。ただ任期を終え、しばらく家族とゆっくり休みます。そして来月から偏った沖縄の両新聞購読をしばらくやめて、平和で静かな空間で過ごします。毎日張り詰めた気持ちがすごく吹っ切れた気分です。皆様誠にありがとうございました。古謝恵春、南城市長の支援者へのメッセージでございます。そして私からはこの言葉ですね、トン。本当に大切なものは、なくしてからしか気がつかない。気づいた時には大きな痛みとなって自分自身に突き刺さるということでございまして、まあこれは大切な時計とかアクセサリーとか、あと恋人もそうですね、はい、ぜひ近いうちにまた HK 仮面でも読んで愛と恋の違いを問いただしてみたいと思っております、はい、さあもうこれからは、はい、何も失うものはないっていうつもりでガンガン、頑張る私たちでございますが、ぜひこれからも、チャンネルさくら、沖縄支局応援していただきたいと思います。ということで今日の沖縄の声、これにて終了させていただきます。皆様最後までありがとうございました。